はい、皆さんこんにちは。今回はこちらの正三角形ですね。正三角形の中に、内部に1点 P があって、ここから、それぞれの各辺に、まあ、垂線を下ろしますと。でこの時にこの垂線の合計ですね、 PD、PE、PF とこの正三角形のこの高さ H、どちらが長いですかっていう問題でした。で、まあこれは結論としてはですね、長さ同じになります。じゃあまずはよくやりそうなやり方でちょっとやりたいと思います。今回ですね、まあここの高さの情報、ここのこの垂線の情報を表すためにですね、こちらこんな風に色で三角形3つに色分けして、この三角形の、まあ、高さ、それぞれの三角形のこう高さとしてね、それぞれこれ長さ考えることできますから、まあ、これを使ってちょっとまず考えていきましょう。まあ、これよくやるやり方で、まずこの下側の三角形は、まあ、底辺の長さ1ですから、1×PD、1×PD を半分にしたもの。これ後で書けます。で、この右上の三角形は、まあ、底辺 1× 高さが PE。で、こっちも同じように 1×PF と、これ2分の1したものが、この合計っていうのがこの三角形 ABC の面積になりますよねということで、まあ、これが S イコール S ですよと。じゃあ一方この S ってどんなふうに書くことできるかっていうと、この S っていうのは、まあ、もちろん、底辺が1で、まあ、高さが H だから、底辺×高さ割る2ということで、まあこれ2分の H っていう形で表すことができます。で今こちらで書いた式とこちらで書いた式、これ当然面積を、こう仲介して、まあ、同じ式になりますから、これ結局ね PD たす PE たす PF が、H と同じですよってことになります。これ両方2倍すればね、同じ式になりますということで、まあ、こんなふうな式が得られるということになります。で、今回なんですけど、まあ、こんなふうに、一旦こう式に直してね、式でこう考えていくっていうやり方でもいいんですけど、まあ、もう一つですね、私が最初に考えたやり方を紹介したいと思います。ちょっと泥臭いやり方なんですけど、まあ、これはこれでいいかなと。まずですね、この H とこの3つの長さの合計が等しいことを言いたいので、まあ、とりあえずこれパッと見て、あ、ここの長さと、ここの長さをなんかここにね、ちょっと写したいなっていうことで、ここにこう黄色い線を引いて、これを、ぐーっと上まで、持っていきます。こんな感じですね。そうすると、ここの長さとここの長さ同じになるので、結局この残ってるここの長さと、この合計が同じであることを言えばいいと。そしたら今回、この正三角形になっているというところをうまく使いましょう。この長さとね、このちょっと斜めの長さの比較になるので、ちょっとこのままだと言えづらいので少しちょっと言い換えをしたいと思います。ここ正三角形になっているところをちょっと注目してあげて、ここからですね、さっきと同じようにこのように、平行に線を引きます。そうすると今残ってるここの長さっていうのと、ここの長さ、これ同じになりますよね。これなんでかっていうと、ここの正三角形、こんな風に切ってもこれやっぱり正三角形ですよね。この正三角形の、これ高さ、でもあるし、一方このここの部分も、この正三角形のここを底辺と見た時の高さになっている。だから当然同じになってるはずです。だからあとはこの青の部分が、こことここの合計になってるかっていうことです。そしたらさっきと同じ論法で、ここに線を引いてあげると、これね、平行線を引いてあげると、ここの長さとここの長さ同じだから、結局あと何すればいいかっていうと、ここの長さとここの長さが同じかって見ればいいんだけど、これはやはりここに正三角形できてますから、この正三角形のね、両方ともこれ高さに対応するところになってますから、これ同じだよねっていうことになります。ということで結論として先ほどと同じことが言えたことになります。ちょっと泥臭いやり方ですけど、まあ、正三角形については、どこでね、こう、まあ、平行な線でね、どこで切っても、やっぱりまた正三角形が出てきますよっていうところで、今回の、泥臭い解法をすることもできるということです。はい、今回はここまでです。